いいじゃんいいじゃんだってエクストラミントガールでしょ面白そうだよね私もファッションの現場に興味があるし <laughs> 邪魔しないからさ一緒に行っていい私からもお願いしますプロデューサーさん美那子が来られへんのちょっと心細かったんです

コーディネートとか言われても全然わかる いっぱいあるとパニクってもあー。え、そう、うん？例えばこのシャツとフレアパンツを合わせたら、ほら見てよ超クール。ああいいね。じゃあ私はこのグレーのシャツワンピを羽織にして、だね大人っぽくない？<laughs> あるねめ,ぐみーめっちゃおしゃれやけどあかん何をどう組み合わせたらそうなるんか全然わからへんプロデューサーさん他人事やと思って適当言わんといてくださいあはあ なお、なんかいいの見つけたこれ、このヒョウ柄にヒョウの顔がバーンってプリントされとるこれめっちゃかっこええやんえー、それってさ、大阪のおばあ、うん、ま、マダム要素が強すぎるかなってめぐみ、今おばちゃんって言いそうになったやろ大阪のおばちゃん え違うってばー <laughs> いやでも毒も視聴的にもこの服は難しいと思うよヒョウ柄にヒョプリントは私もさすがに悩むしうんあ,あかんもうわからへんないプロデューサーさんどうしましょう テーママテーマーそれじゃあプロデューサーさん決めてください友達とお出かけふうん、それなら私もできそうです さすがプロデューサーさんめぐみ、あゆむ今からいくつか選んでみるからどんどんアドバイス すぎて、もうぐったりやー…っていうか、めぐみとアイムアンなんでそんな元気なえだってめちゃくちゃ楽しかったし服がいっぱいあるとさ、なんか元気になるよねそうそうなんだよ好きな服を着るとさ、 な服を着るとパワーをもらえる。そ,それは私にもわかるやつやな。うん。でもさ今日はなおの服だけど、ほんと楽しかったよ。<laughs> 私も違うテイストに挑戦してみようかな。あ、そういえばさなおがテーマにした。仲のいい友達って誰のこと？<laughs> 誰 そんなん決まってるやんあー、そっかそっかうんうん、<laughs> なるほどねえ、誰姉の、めぐみ、それって誰のこと二人とも、隠さないで教えてよそれは、エクストラミントガールが発売されてからのお楽しみやんな